Morning Jam 3 4おもろい家族。この時間は草と共に生きるオーレックと焼肉うどん味の町ウエストの提供でお送りします。さあ10時30分になるとモーニングジャムはおもろい家族、面白い家族のメッセージ紹介しております、はい、今週も大賞に輝いた方には糸物語アマオセットプレゼントこの糸物語アマオセットというのは、あの飲むヨーグルト博多アマオ、食べるヨーグルト微糖、アマオイチゴソースがセットになったもの。もともと牛乳が美味しいので、その牛乳で作るヨーグルトなんて最高です。美味しいですよ。それからね、糸島は博多アマオもすごくすごく有名なので、アマオイチゴソースっていうのがあるんですね、はい、ヨーグルトにかけるもよし、それからね、あの別のものにかけるもよしっていうことなんで、ぜひ頑張っておもろい家族にメッセージお寄せください。はい、じゃあね、今日は変なメッセージからいきましょうか。香里さんという女性の方から、まあ、まさに香里っていう話なんですけれどもね。中地小浜ちゃん、おはようございます。おはようございます。先日実家で甥っ子の誕生日会をした時のこと、部屋の飾り付けで風船を飾ろうっていうことで、みんなで20個ほど膨らまして飾りました。無事に誕生日会が終わって片付けていた時、うちの息子が一つの風船をパーンと割ってしまったんです。みんなでびっくりしたとか言ってたら、プーンと変な匂いがしてきて、子供たちもくっさーとか言い出しこの風船が臭いのかなとみんなで匂ってみたけど、そうでもない。するともうまたもう一つ甥っ子がわざと風船をパーンと割りました。それは臭くない。それを見ていた姪っ子も一つ風船をパーンと割って、くっさこれ誰かの息の匂いや、ちょっと嫌だその一言で 100% ジージだとみんな思いましたジージは真っ赤な顔して違う部屋に、もうそこからは臭い風船割ったら勝ちねみたいな変なルールができて風船割り大会スタート。パンセーフ、パンセーフ、パンくっさ大当たり子供たちは大満足の風船ゲームになりました。じいじもいつの間にか戻ってきて笑ってましたってお名前が香里さんっていうこれはそんな展開になるとは思わないよな。本当本当、なんかじわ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 込み上げてくるんですよ。パンくっさってまあなんかねニンニク的なものを食べられたのかは分かりませんけれども、分かりませんけどね、その時たまたまね、そこのところは分かりませんいやこの前ね、はい、あのちょっとすっごい牛丼食べたんですよね。まあ今度 YouTube でアップするんですけど、はい、その牛丼にちょこっとだけついてたキムチがあったんですよ、それがかなりのまあおいにいで、はもう自分で、ああこれ俺昼間牛丼食べたちょっと仕事するのみんなにちょっと悪いなって思って。なるほど。しかもねマスクをするからね、そうそうそう、自分でより分かりますしね。まあだから自分どっちかというとマスクしてるから、みんなはそんなにはないのかなっていうふうには思うけれども、もう俺自体がいやしかもそれがまためちゃくちゃ美味しいんだよ。ああそうなんでしょうね、またね、これがね、はいはい、相当うまいんだよさあそれからね、たまらないなこちら女性の方、はい、中地小浜ちゃん、おはようございます。おはようございます。私去年地の話がおもろい家族で読まれました。もともと地主の私が3人目の出産で恐ろしいほど痛いものが出て病院に行きゴッドフィンガーを持つ先生に入れてもらった話だったんですが、はい、2021年年明け早々、あれ？お尻にあの感じがする、
ちゃんと温めて薬塗っておけばよかったと後悔。痛いなぁ、お尻が重いなぁと感じた時にはすでに遅し、薬を塗ったんですがやっぱり効かない。結構出てる。翌日すぐにゴッドフィンガーを持つ先生に会いに行きました。ゴッドフィンガー健在で、お薬2週間分いただいて様子を見ていたんですが、私の何がいけなかったのか、痛みが増すばかり。おかしい、ちっとも良くならない。そこで旦那のお父さんが痔の手術をしたという有名な病院に行きました。そこで体験した検診があまりにもすごくって、内容は過激なんでモーニングジャムにはふさわしくないのでここで伏せますが、こういう時はね、私が判断しますから、はい、伏せなくていいです、。もうこの体験をしたら何にも怖いものないなと思いました。お尻の傷より心の傷が、ちょっと、どんなことが待ち受けてたのか。わからない。もう。怖い。そこで写真に撮られた私のお尻。初めて見た自分のお尻。うわ、全体的にめっちゃ出てる。先生からもう切った方がいいと思うと言ってもらい、私春に手術することになりました。これで痔から解放される。こんなに楽しみな手術ありません。本当に楽しみ。また手術のことはぜひ報告させてください。なかなかないですよ、こんなレポートが届く番組。でもね、実際はこの手の話ってね、なかなかやっぱりね、うん、その恥ずかしいから表立ってっていうことでね、はいはい、皆さん隠してらっしゃるということなんですが、いや大変らしいです。だからやっぱね、持って他山の石とせよですよ。本当ですね。そう、なんかやっぱね、きちんきちんと手を打った方がいいと思います、さあそれからね、これも言っておきましょう。可愛らしいですね、美穂子さんです。中地小浜ちゃん、おはようございます。おはようございます。先日家で過ごしてたらブーンという音が聞こえました。4歳の息子が、ママ黒い虫、そう結構大きい銀バエが家の中うろうろ飛んでいたんです。私は大の虫嫌い、ゴキブリはもってのほか、テントウムシを手に乗せることも本当に嫌。息子は何にでも興味が湧く年なんで、普段はダンゴムシなんか触って楽しんでるんですが、ハエだけは苦手だったみたいで、僕この虫怖い、いやーと言ってました。主人にハエ退治をお願いしようと思ったら、今洗濯物干してるからまた後でねとのこと。そこでハエを怖がっている息子にちょっといたずら心で、このハエペットで飼うことにしたよって言ったら、わかったーと。わかったのかよ。もちろんペットと言ってしまった以上退治することもできず、このメッセージを書いてる後ろでうーんうーんと変なこと言っちゃいましたね。しばらくペットとして飼うことになりました。わらって。なんだそれ。さあ、一曲お届けできないですか、難しいですか。以上、おもろい家族のコーナー、パート2はお昼12時からです。